文字入力のご説明をします。フリック入力やキーを繰り返しタップして文字入力ができます。入力方法を切り替える方法をご説明します。フリック入力からブルキー入力に切り替えたい場合は、文字あ、え、いちをロングタッチします。ペンキーフルキーをタップします。続いて、文字をコピーする方法をご説明します。コピーしたい箇所をロングタッチしてください。ロングタッチした箇所が着色され、左右に図形が表示されます。図形を左右に広げて、コピーする範囲を調整します。コピーをタップします。これでコピーは完了です。また文字を貼り付ける場合は、文字を入力する際に文字を貼り付けしたい位置でロングタッチしてください。貼り付けをタップすると、あらかじめコピーしておいた文字が貼り付けされます。これで貼り付けは完了です。